火がついちゃった。はい、それでいい？うん。ちょっと飲んでみて。本当に熱いか熱くないか。いいね。あー幸せ。七色ではない感じがする。すごいね。緑と青。見てるようには撮れんね。面白いけど全然色が緑と青しか出てない。でも確かに下の方がすごい青々になってるし。こんなあと青とか緑とかもないよ。確かに。でも普通のやつが一番いい。もう青と緑しか出ないの、七色じゃないよ。そうね。後から来るんかな。みんなどんな感じだった？ない。